スターホースポケット、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。スターホースポケット始めていきましょう。ログインボーナスですね。メダルをプレゼントです。私は喜多方くるみ、よろしくね。伝統のシリーズって何だっけ。農園で収穫できるわよ。ここお知らせが届いてるわよ。初夢ガチャっていうのをやるみたいですね。キングこれですね、初夢ガチャ。ホットチリペッパー、スーシンレアガチャ。おっと、ウィンクスっていうのが SSR でゲットです。初めて見ますね、この馬は。クエスト達成よ。イベント開催中よ。申請ですね、ありがとうございます。神社、大凶、大凶って初めて見たな。うわ、ダブル大凶、マジかよ。開催中よ。
プレゼントが手に入りました。1月を4週ですね。元気いっぱいね。大根。いい仕上がりだわ。イベント開催中よ。人参か、超スパイス。イベント開催中よ。いい仕上がりだわ。大根か。嬉しそうね。クエスト達成よ。イベント開催中よ。気合い十分ね。これでもまだ馬体重が足りないんだ。あ、間違えた。京都記念出してしまった。2倍、さすがに一番人気でしょうね。ヨーダーバン、ホワイトストーン、大隅ロッチぐらいかな。間違って出してしまった京都記念、本当は WBC、SWBC のはずだったんですが、京都記念です。戦の名馬がここから始動しました。各馬が飛躍を誓う伝統の重賞であります。ゲートが開いて飛び出した12頭であります。6番センター昇格がちょっと立ち遅れ、さあ外が行くのか内が行くのか、先手を取って11番大隅ロッチ、エリモパサーが追いかけます。10番タイイーグルが上がってまいりました。それからもう1頭4番マリスカーリー、ホワイトストーン、第1トイフル、その後ろ3馬身くらいあってオークツリー、7番レオダーバン、第1コーナー右にカーブを取って第2コーナー12番メイキングジャジオ、もう1頭カタノアラビアン、6番黒い馬体センター昇格であります。エイシンテネシー、緑の芝生は両方と発表されております。11番大隅ロッチがレースを引っ張るようになりました。そしてその後ろから10番タイイーグル、3番エリモパサー、下がって3番手、その外からはパリスカーリー、それから足毛の馬体ホワイトストーン、その後ろでやりましょうか。第1トイフル、1番オークツリー、7番レオダーバン、それからメイピングタシオ、これと一緒に肩のアラビアン、ちょっと離されましてセンター昇格、しんがりからエイシンテネシー、依然先頭11番大隅ロッチであります。これを追って10番タイイーグル、そしてそのうちにエリモパサー、その外パリスカーリー、
さあ場内が騒然としています。場内が騒然としています。連勝なるか、バトンワラビアン、さあこのまま逃げ切ってしまうのか。先頭に立っている大隅ロッキー、しかし差はそれほどでもない。外からはアイーグル、バトンワラビアンも差を詰めてきている。ずらっと横に開いての激戦だ。これは阪神レースになりました。バトンワラビアンが襲いかかる。一着バトンワラビアン、末足爆発、これで疾風のごとき走りです。ちょっと物足りない勝利。勝ちですが、おめでとう。2着前、2着5番まだまだ次があるわよ。いい感じだわ。いいか、いい感じじゃない。何かよ。クエスト達成よ。イベント開催中よ。はい、というわけで、実を誤って出てしまいました京都記念、まあ、勝つことはできました。次回はですね、ドバイにチャレンジしたいと思います。ここもしっかり勝っていき行って、ドバイの名誉を残したいと思います。応援よろしくお願いします。応援といえば、ぜひチャンネル登録高評価お願いします。1000人まであと数人となっておりますので、よろしければご協力いただければ嬉しく思います。ブログツイッターやっております。説明欄にアドレス記載します。よろしければ見てください。この動画最後の20秒で関連動画、動画プレイリスト表示されます。お時間ありましたら見ていただければ嬉しく思います。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。